回のテゲテゲーミングは九州から世界へ、戦国ゲーミング2リーグオブレジェンドの国内リーグの決勝戦に戦国ゲーミングが挑戦。果たして勝利を手にすることができるか。のサポーターで賑わうここはラズ福岡天神8階にある西日本最大級の e スポーツ総合施設 e スポーツチャレンジャーズパーク。2017年に岩本良介さんが霧島市にて立ち上げ、現在は福岡に拠点を移し活動するプロ e スポーツチーム戦国ゲーミング。ここは選手たちが大会に向けて日々練習をしているホームスタジアム。選手が練習をするのみならず、一般の方も最適な通信環境が整えられた PC でプレイしたり、初めての方でも体験講座で e スポーツを楽しむことができる。そんな e スポーツチャレンジャーズパークで先月、リーグオブレジェンドの国内プロリーグ LJL シーズンオフ決勝戦のパブリックブーイングが行われました。リーグオブレジェンド、プレイヤーは5人ずつのチームに分かれて架空の世界でチャンピオンと呼ばれるキャラクターを操作して戦います。3つのレーンとジャングルと呼ばれる中立エリアからなるマップでプレイします。ネクサスと呼ばれる敵の本拠地を破壊したチームが勝利となります。試合は全部で5回、3勝先取で勝利。前回お送りした1戦目の続きからどうぞ。してますが、かなり怖いですよ。使いましたね。さあ、お互いにテレポート A 勝、パズが最前線。しかしハーフの狙いはバックライン。さあロコン狙い撃ち、アントッパブルウォーズもうまく決まった。ウィーバーオールでの分断も完璧。ただここから戦国ゲーミング、エンティをおとりにしながら入っていく。ここで旋風演武栄翔、しかしハーフがストップウォッチ。ジェットがバックライン飛び込んでいくが、そこのルートはしっかりトルツースティールで見ています。パズがフロントを張ってはいるものの、サイズミックシャーブ、ワンスを捉えたのはまたしてもアリア。相手チームの猛攻撃に苦戦する戦国ゲーミング。取ってシシチェイン、あっとただジェットが捕まっているぞ。ラッチは届きませんでした。ハーフ先回り、ノックアップを入れて身動きを封じて1キル獲得。デトネーションフォーカスミー。ゲーム終盤、トップレーンを進むジェット選手が倒されて戦国ゲーミング大ピンチ。アルティメットのあるトル2に旋風演武から入っていく。ロコンはかなりダメージは出ているが、そのロコン向けてトル2がアンストッパブルフォース。アリアが合わせる。さあこれで決まった。ゲーム1は序盤からの有利。初戦はデトネーションフォーカスミーの勝利。さあそれでは2戦目、準決勝はここで勝ちましたから、皆様ぜひ改めて応援の方よろしくお願いいたします。この後は反撃なるか。ファーストブラッドを相手に取られた戦国ゲーミング。強引に取りました。ここまで警戒していたんですけど、この1周目のアクション。エラルの前は南部さん、アリアのスリートラッシュからのチャンも外れています。イベントホライズトルツーとスティールを取り囲んでいる。スティールにスタンド入ったが、リカス投手、ただこれでもジェットがフラッシュインから強引にベタバースを1位確認成功です。さあそしてヘラルの角度戦国ゲーミング、大地の捕獲はゾーニングに使ってキルはジェットに渡します。戦国ゲーミングが2キル獲得、ヘラルの角度です。敵を5人中2人倒した戦国ゲーミング。3キル獲得はデトネーションフォーカスに3位ストレートから一刀のプッシュをそのまま続けて行っていきます。タワー下でチャーム当てて、そこにアウトのハーフのフック、ノックアップでボディースラムのスタンも入った。ユタフォンが
集団戦で敵のチームワークがうまく働き、5人中4人倒されてしまった戦国ゲーミング。そのまま勢いに乗ったデトネーションフォーカス B、 2戦目も勝利で優勝へリーチ。この後はついに決着。さあ追い詰められましたが、それでも我々は信じて応援しましょう。プレーオフファイナルゲーム3、舞台は第3ゲームスタートです。デトネーションフォーカス B、スタートちょっと変えますか。あっとジェットが囲まれてるぞ。あ、サーブも決まって、そしてハーブ。試合開始間もなく、またまたファーストブラッドを相手に取られた戦国ゲーミング。このままでは終われない戦国ゲーミング、反撃ののろしを上げる。さあハープが体を入れていったんですが、今度はハープの狙いを変える。タワー下突っ込んでいくワンス、ドラゴンストライカー、ユタボン、フェザーストーム対応ですが、これでも強引に押し込んでいったのは戦国ゲーミング。タワーダイブを決めて2キル獲得です。ボットレーン戦国ゲーミング、いい形でゲームを展開しています。ロコン3キル目です。ちょっと投資でパス合流。さあロコンに入っていくスティールですが、アントン・パブルフォースはブラッシュアウト、さらにはゲームボーズで距離を取っていきますが、それでもロコンに向けて入っていくんですが、エンジンのカバー、ハーフもみんなを見る夢中。華麗なる登場はロコンに決めてはいるが、前線から落としていくデトネーションフォーカスに、まずジェットを落とし切った。続けてパス落とせるか、パスはブラッシュアウト、チャンプ当てた。ロコンを捕まえた。敵の特殊能力で一瞬にして倒された戦国ゲーミング、ロコン選手。バロンができます。ドラゴン獲得はデトネーションフォーカスに。さあパズがテレポートから駆けつける、合流は間に合わせました。ここから終盤戦だ。パズがフロント入る、ちょっと送信、そこにアースのイベントもらえず、ステージのトレスを取り囲んだ。さあハズはもうちょっとフロント持つことができません。さあハーフが反転のみんなの宇宙から入っていって、ワンスの決戦場はトレスを取り囲む。ただここでアリアがまたしてもロコンを打ち取る、ドミネーティング。ワンスも体力が入っています。そのワンスと、そしてジェットをゲームを優位に進めていたが、デトネーションフォーカス B のチームワークに圧倒されて、集団戦でメンバーみんなが倒されてしまった戦国ゲーミング。その間に防御の要のタワーを倒されて、徐々に追いやられる戦国ゲーミング。ついに新たな伝説となる5連覇、リーグオブレジェンドジャパンリーグ2023春プレイオフはデトネーションフォーカス B の優勝で幕を閉じました。まあ、その自分たちの強いスタイルですごい頑張っていこうとしたんですけど、まあ、それをちょっと相手に対策されちゃって、でそれをこう試合やる中でこう修正できてなかったのかなっていう、難しかったのかな、相手の方が強かったのかなって、はい、まあ、この悔しい経験を糧にもっと邁進していってほしいなって思います。次回の試合についてもしっかり応援させていただこうと思いますので、ぜひ次回の試合もよろしくお願いします。頑張ってください。これもいい経験になって、これから戦国がもっともっと強いチームになると思ってます。激戦を終えた選手がパブリックビューイングの会場に登場。チームをもっと助けて、夏こそは皆様に優勝する姿を届けられたらなと思っております。今日は応援ありがとうございました。ファンの皆さんから大健闘を称える拍手が送られていました。チームを見守ってきたリーカードコーチ。まあ難しいですね、まあ難しいですけど、ロケン選手が一番ゲーム내적으로도그렇고외적으로도그렇고리더십도있고열심히다른팀원들이노력할수있는환경을잘만들어준것같아요다음시즌저희가잘준비할수있을것같습니다아무래도저희가이번결승전에서도그렇고시즌내내약점이라고보이는부분들이굉장히많았었기때문에그 부분을보완하면잘될것같고선수들에게도패배나실수같은거는인생에있어서숨쉬듯이찾아오는거니까너무마음에들지말고앞으로도열심히하자라고같이힘내볼예정입니다まあ、昨年から、まあ、
3連続ですかね、まあ、準優勝という形で、まあ、悔しい結果が続いているんですけども、夏シーズンは必ず優勝してワールドに出れるように精一杯頑張るので応援よろしくお願いいたします。이번시즌 LGL 처음에와서적응하는데시간도걸리고이번에우승하지못해서굉장히분하지만그럼에도불구하고응원해주신팬여러분들그리고스폰서여러분들모두감사하고다음시즌에는더열심히해서반드시이기도록하겠습니다감사합니다전국게이밍을立ち上げた岩本涼介さんにもお話を伺いました。選手たちも、まあ、本当に一生懸命プレーして、で本当ギリギリの中ですね、結果はどうであれ戦い抜きました。でまだまだ僕たちは終わったわけじゃなくて、でこれから e スポーツプロを目指す子たちとか、またそのファンであるとか、まあ、しっかり見本になるように、まあ、来シーズンまた気持ちを切り替えて来シーズンに向けて、頑張っていきたいと思っています。僕たち戦国ゲーミングが今こうやってあるのも、スポンサーサポーターの皆様、そして、ファンの皆様があってからこそだというふうに思います。昨年悔しい思いをして、まあ、今年臨んだんですけれども、今日、こういう結果となりました。ただ僕たちは歩みを止めることなく、デトネーションさんに必ず夏シーズン勝ってワールズに行きたいと思ってます。選手、コーチ、春シーズン以上にですね、一丸となって、戦ってまいりますので、引き続き全国ゲーミングをよろしくお願いします。本日はありがとうございました。鹿児島で立ち上がった全国ゲーミング、九州から世界へ、その挑戦は6月から始まるサマーシーズンへ続く。頑張れ戦国ゲーミング。次回のテゲテゲーミングはミニウンク桜島杯2023西原商会アリーナで行われたミニウンクの速さのみを競うレースに池ノ上も参戦。お楽しみに。